ハッピーハロウィーン。どうも、うなぎです。なんとですよ。なんと、スプラトゥーンが、スプラトウィーンと題し、日本だけでなく、世界合同、ハロウィンフェスが、スプラトゥーン2から開催されます。珍しくないですか？今までスプラトゥーンやってきてさ、スプラトゥーンが、こんなね、イベント的なことをやってくれるっていうのはなかなか、今までなくて、ちょっと嬉しい。このハロウィンイベントなんですけども、ただ、スプラトゥーン2の名前をスプラトウィーンに変えたわけではなくて、ちゃんとハロウィンらしさも出てるんです。まず、ステージの仕様が変わります。今までフェスって夜だったじゃないですか。今回も夜プラス、なんかアート的なね、壁アートとか、まあ、床アートとかなんですけども、ハロウィンらしさが出たステージになります。こんな感じに。まあ、タコとイカのお化けとか、あとは、雲とか。まあ、ハロウィンといえばね、雲とか、まあ、虫もね、結構主役なんですけど、もちろん、ハイカラスクエアの、クラゲも仮装してるみたいなので、こちらも見たいですね。そして、今回のお題が、トリックはトリート。間違えた。トリック VS トリート。やべえ、もうハロウィンイベント。やべえ。最近語彙力なくなってきて、やべえとかすげえとかしか言ってないんだよ。で、僕がね、個人的にね、このハロウィンイベントで、まあ、一番大きいイベントだと思うのが、ギアなんですよね。まずはこちらを見てください。かわいくね。かわいい。ジェイソンいるけどかわいい。てか、ジェイソンが一番欲しいかもしれない、自分。このハロウィンでもらえる特別な仮装ギア。まあ、4種類あるんですけども。手に入れられるみたいです。自分前に13日の金曜日っていう、ジェイソンのゲームしてたんですけど、まあ、それをしてたせいかすごい親近感があって、このホッケ仮面、このギアすごい欲しい。めちゃんこ欲しい。このギアの受け取り方法を、ちょっと説明します。とあるチャンネルを登録すると、手に入るみたいです。うなチャンネルを登録すると、もらえる。嘘です。これね、このギアの受け取り方法は、任天堂スイッチを最初につけた時に、左に出てくるゲームのニュースっていう、まあ、この画像の通りニュースっていうのがあるんですけども、ここから、イカ研究所通信を通じてプレゼントされるみたいです。このニュースなんですけども、10月5日の夕方、金曜日の夕方からいろいろね配信されるみたいなんですけども、毎日見た方がいいかもしれない。ニュースって流れちゃうからさ、見つけたら早く、しかも毎日の日課にした方がいいかもしれない。とりあえず今回のフェスはやばい。ハロウィンやばい。語彙力やばい。ということで、ハッピーハロウィンでした。まだだけど。